スノーホワイトの貫通が気持ちよすぎる。皆さん、こんにちは。今回は久しぶりのユニオンレイドの動画です。今月もユニオンレイドが始まりましたね。じゃあ長野ユニオンレイド初陣ですが、ユニオンレイドの敵はロード級のボスが多く、常にコアを殴ってダメージを出すので、やはりジャーナガはかなり刺さっている印象。で、そのロード級の中の一体に、ユニオンレイドの新顔として、ヘビーメタルくんが登場しました。このヘビーメタルくん、なんと開幕時パーツを6個も持っているのです。クソデカクジラであるマザーホエールよりは、パーツは少ないものの、その代わりパーツが密集しています。パーツが密集しているということは、そう、貫通が狙えるのです。それも最大7ヒット、それまでの最高貫通数5ヒットを誇る、ゲートキーパーを抜いて貫通数1位になった上、貫通持ちキャラであれば常にコアを狙えるため、ギャーナガとも相性がいい。そんなこんなで最初の1発だけで、全体のダメージの2割以上を叩き出せる、そんなボスになっています。押村区は属性が風圧有利ということ。もし鉄鋼が有利であればルブ10ワンパンとかも、やってくれる人が現れたかもしれませんが。ちなみにこのパーツを破壊した後は、2つのパーツを復活して攻撃をしてきます。そのパーツを壊すとまた2つ復活するので、スノホはマックスであれば常に3貫通を、狙えるということになります。開幕時に命中率爆発範囲のデバフを、言ってはくるものの、スノホアのバーストは、命中率デバフの影響を受けません。もはやスノホアを当てろと言わんばかりの、とてつもない接待ですね。鉄鋼有利にしてくれてもよかったじゃんと。貫通に関しては特に気をつけることはなく、左をアウターンに配置して、中央のコアを狙うと、それだけで貫通が可能になります。それ以外は普通のロード級なので、特に気をつけることはありません。強いて言うならパーツがかなり柔らかく、通常攻撃の命中率が普通に下がっているので、流れ弾で壊れてしまう危険くらいですかね。それもバースト後の通常攻撃で破壊することで、ある程度コントロールできるので、本当に気持ちよく殴ることができます。と、そんなスノホは接待のヘビーメタルくん、これまでの最大貫通数が更新された。ということで、ダメージコンテストの、会場になってもらいます。まずはシンプルなティアナガドロシーから。パーツが6個ということでさすがにドロシーが大活躍してくれるはず。セットアップは必要ありません。初回から全ての効果が発揮できるのが、この編成の強み。スノホアのスキル2とドロシーのバフが、しっかりかかったことを確認して発射。ダメージを見てみましょう。ちなみにパーツ全破壊のボーナスは約900万。出ました。破壊ボーナスを引くと総ダメージは 2.17 億。白ダメ2400万、クリティカル3500万、コアダメージは3750万ですね。理論値は約 2.5 億、このダメージを事前準備なしで叩き出せるのは、さすがの攻撃バフと言わざるを得ないでしょう。お次はドロシーの枠をミランダに変えた場合、マクスウェルの枠をネオンに変えると、現在の特殊個体ワンパン編成ですね。先ほどのドロシーは3分間の戦闘であれば、かなり最適解に近い編成ですが、一撃だけの火力というのであれば、ミランダに勝るバースト1は存在しないでしょう。そんなミランダの実力がこちら。総ダメージは 2.32 億。白ダメージが1990万、クリティカルが3700万、コアはクリティカルが乗って6000万まで伸び、理論値としては 2.8 億程度でしょうか。これでミランダのスキルが165なので、そこを成長させたらさらに伸びると考えると、やはりワンパンではミランダが最強ですね。ということで次に行きましょう。お次は旧ワンパン編成。参考値みたいなものですね。さすがにティアナガと比べるとダメージは、狙えないはずなので、新旧編成での火力の比較でも、なんかめっちゃダメージ出てたような。とりあえずもう一回見てみましょう。うわすごい、全部クリティカルだ。クリティカル3470万、コアクリ4500万、2.5 億ダメージで理論値ですね。こうしてみるとやはりネオンのクリ率上昇が、ワンパンでかなり強いこと、あとはブランのデバフもまだまだ強いですね。
ということで最後、むしろ今までのは前座ですね。ワンパンなので求めるは効果量ただ一つ。受けるダメージアップの最大効果量のノベル、CT30 秒で5秒間攻撃力 90% アップとかいう、超絶イカレ攻撃バフを持ったゆるは。この二人を採用し、さらにワンパン最強の、バースト1であるミランダ、あとはそれらすべての枠と上段関係にある、攻撃ダメージバフを負けるギア。そこに最強のスノーホワイトを添えることで、理論上最強の一撃を放ちます。スキルレベルは考えてはいけません。スキルマックスと比べると 1.2 倍の差がありますが、そもそもこのシンクロレベルでやるなって、話になっちゃうので。細かいことは置いておくとして、現在ノベルのスタックがごたまっています。スノホはもチャージ可能な状態になり、あとは30秒ごとに発動するゆるはのバフと、すべてのバーストを重ねて打つだけです。2号あたりでチャージ開始。バーストをすべて発動し、ゆるはのバフを確認して打つ。もう一度見ていきましょう。ノベルのデバフがかかったことを確認し、画面左にゆるはのバフが表示された後に打つ。総ダメージは約 4.1 億。先ほどの3編成の理論値を大幅に上回るダメージ、バフを合わせた時のこのダメージの伸び方が、めちゃくちゃ気持ちいいんですよね。白ダメが3200万、クリティカルが6000万。理論値がだいたい 4.38 億で、このダメージはこの育成でのほぼ理論値ですね。もちろんスキルを伸ばしたり、レベルを上げればもっとダメージは伸び、レベル6、7メタルの HP10 億くらいであれば、ワンパンできる人もいるんじゃないかなと。ということで皆さんもぜひ、育てたスノーホワイトの限界を見てみるのは、いかがでしょうか。ということでダメージコンテストはここまで。あとは今回のユニオンレイドのポイントについて。7貫通ヘビーメタルくんや、両方のライフルを破壊するとコアが増えて、貫通ボーナスステージになるブラックスミスは、かなりダメージが稼ぎやすいボスですが、今回のレイドのストッパーはハーベスターです。HP がかなり高い割にコアがなく、パーツもすぐ壊れてしまうため、ダメージを稼ぎにくいボスです。ドロシープリバケをブラックスミスに、当てる関係上ハーベスターには、アリスを当てる人が多いんじゃないかなと。ということでそんな時のダメージを稼ぐコツ。ハーベスターは中央に照準補正が、効くポイントがありますが、そこはアリスの適正距離外になっています。ちょっと下を狙うと適正射程距離となり、ダメージが約 1.3 倍になるので、アリスでハーベスターを攻撃するときは、できるだけお腹の下側を狙いましょう。ということで今回はここまで、ご視聴いただきありがとうございました。高評価コメントいつもありがとうございます。励みになってます。それではまた次回お会いしましょう。